クリスマスイブの晩からこんなところで何してるんだい。日本の交通網は便利になりました。鉄道が敷かれ、道が開かれ、クソ団子が生まれて、新幹線が生まれて、高速道路網が充実し、陸路の届きづらいかゆいところには空港が整備され、現在では大抵の市から数時間以内に東京その他大都市に出られるという綿密なネットワークが構築されています。そんな令和のご時世に東京から最も時間のかかる都市というのはどこなのでしょう。こういう話題をすると必ず島根県の江津市が出しゃばってきますが、やつはダメです。話になりません。2003年の地理 A の教科書で東京から最も所要時間のかかる町として紹介されたようですが、あれを考えたのはおそらく空を見上げられない鉄豚です。この世には鉄道以外の交通手段はないと思い込んでいます。私たち人類には翼があります。あのいけすかない地に足ついてないふわふわした連中を使えば、羽田から出雲空港へ、あとはそこから少しのリムジンバスと特急列車に1時間揺られるだけです。東京駅からの所要時間はわずか5時間。真のワースト連中と比べるとこんなのは東京近郊です。というわけで、私が時刻表やカーナビなどを駆使し、1時間もの膨大な時間をかけて、日本の中心、皇居前広場と、全国の市の市街地への所要時間を調べ上げた結果、東京から最も離れた市は、四国最南端の足摺岬を要する、高知県土佐清水市だということが分かりました。こういうタイトルをつけるのなら、東京駅から始めるというのが筋というものなんでしょうけど、あいにくそんなお金も時間も持ち合わせておりませんし、それに私飛行機苦手なので、新幹線で岡山に来たところから動画を始めます。実は東京から飛行機で高知市外に行くのと、京都から列車で行くのとでは、所要時間は大して変わらなかったりします。どっちも大体3時間半です。岡山に着いたら、急ぎ四国方面の8号線に下り、高知行きの特急南風号に飛び乗り、席を確保します。発車間際になって乗り込んでくる乗客も多く、出発時点で7割方席が埋まる程度の賑わいになりました。車両の映像が旧型車になっていたのは、今乗ってるこの車両が収益化対策済みだったからです。YouTube の AI は、アンパンマンが映っていたらそれだけで、どんなにお下劣な動画でも子供向けの教育的動画だと判定してしまいます。AI とは、人間の知能の模倣を目指す技術のことですが、Google は随分と仕事が丁寧なようで、記事の見出しだけ見て明後日の方向のコメントをつけるネット民のおつむまで再現してしまいました。帝国通り11時5分に岡山駅を出発した列車は、約20分ほどで本州と四国を結ぶ瀬戸大橋に差し掛かります。鉄道は、橋桁の中を通されるため、上を走る道路と比べると、景色はやや劣りますが、その代わり存分に舐め回すように、青い海から黒い陸海が立ち上がり、島の輪郭を浮かび上がらせる乳白色の霞が、次第に空の青に馴染んでいく、瀬戸の多頭尾をたしなむことができます。瀬戸の景色は格あるべきです。以前雨の日に瀬戸大橋を渡ったことがありますが、島は見えないし、海なんて太陽家がいなきゃただのねくらだし、お世辞にもいい景色とは言えませんでした。やはり海を見るなら晴れの日です。風も受けて股間で瀬戸を感じたいなら、観光列車のアンパンマントロッコ号です。人気列車ながら、1両しか繋がれないプレミアチケットなので、予約は要注意。なのに2両連結しないのは、アンアンパンパンマンマントロトロツコツコ号とか言い出す奴がいるからでしょうか。10分足らずで、12000メートルの橋を渡りきり、列車は四国の叩き、讃岐平野へと入ります。とても小さな平野ですから、少し目を離した隙に、四国本島のほぼ大半を占める四国山地へ分け入ってしまいます。山に翻弄されながら右往左往する線路の上を、汽車は振り子装置で、腰を右へ左へヘコヘコ振りながら、器用に進んでいきます。途中の大ボケ小ボケの区間は、南風号のハイライト。視界が開けるたびに、車内の乗客はスマホを通して、眼下の三鏡を覗き込みます。左右どちらの窓からでも、吉野川の本流を眺めることはできますが、右側だと楼門やら木々やらが邪魔して、うまく動画に収めることができません。肉眼でなら綺麗に見えるんですけどね。80分ほどかけて山を越え、高知平野へと入ります。県の9割が山岳地帯で占められる高知県で唯一、人口10万を超える、まともな都市を形成できる平野です。面積は140平方キロで、県のわずか 2% ですが、67万いる高知県民の大半が、この平野と、その周辺に住んでいます。可愛くもないし尊くもないし女子力高くもないけど謝ってるこの駅はごめん。日本の珍地名の代表格です。由来は開墾のために年貢免除、つまりごめんしたことなのだそう。実はこのごめんは、本当にごめんなさいと同じ意味なのです。岡山から2時間半、京都から乗り換え時間含め4時間弱かけて高知駅に到着します。海を渡って山を越え、だいぶ遠いところまで来たな。そう思いながら、ホームで伸びをします。しかし遥か土佐清水までの道のりは、ここでやっと半分を少し超えたぐらいです。次のランナーは、高知県の南西部を目指す特急足摺号。この列車でもう2時間揺られ、高知県南西の四万都市を目指します。特急足摺の乗車率は、南風号から随分と換算として、5割程度、うち半分ぐらいが、普段使いの地元民だったようで、高知駅から約40分の須崎を出る頃には、3割以下になっていました。須崎を出ると、やっと太平洋が顔を覗かせます。
しかしこの線路を敷いた連中はケチくさかったようで、10秒海を見せたらもう満足しただろうと山の中に突っ込んでいってしまいます。峻険な山岳が海の際までせり出してきて、一気に水底に落ちていくような地形をしているので、海岸線に忠実に線路を敷くことなどできっこないのです。久保川駅からは土佐黒潮鉄道の線路に乗り入れます。遠くの乗り場には宇和島に向かう淀線のディーゼルカーが待機していました。本日4本目の便で、そして最終便です。次豪雨で線路が潰されたら多分終わりです。しばし山間を縫った後、土佐佐賀の漁村を過ぎたあたりでやっと太平洋との再会が叶います。しかし凹凸の激しい海岸線に走りやすい緩やかなカーブの線路を敷いたので、海が見えたと思ったら一瞬でトンネルに突っ込んで、景色はお預け。じらされながら壁を見続け、やっと海だと思ったらまたトンネル。無課金ユーザーの見る YouTube を追体験できます。こっちは特急課金してるのに、なんで景色は良くならんのや。高知駅から約分少し、列車は終着の中村駅に到着します。時刻は15時31分。京都を出てすでに6時間が経過しました。もうホテルに荷物を投げ出してベッドに横になって、 YouTube プレミアムで耳なめ ASMR でも聞きたい気分です。しかし私の行く手には黄色いバスが1台、これに乗ってまた1時間ケツを開発されなければいけません。2両の特急から解き放たれた乗客はざっと2、30人はいた気がしますが、3355四万十の市街地に染み入ってしまい、このバスに乗ってきたのは片手ほどです。このバスは土佐清水市街、そして足摺岬に向かうための路線です。川を渡って早々に市街地を去り、四万十川に沿って南へ下ります。四万十川は四国山地の彼方る山塊の中を流れる川です。故に湖岸工事などが困難であり、手つかずの岩壁が数多く残されています。これをもとに人はこの川を日本最後の清流と呼びます。ダムがないから清流などという人もよくいますが、実は支流には普通にありますし、本流にだって小規模なものがいくらかあります。ただダムというのは高さ15メートル以上の構造物ということになっているので、15メートルないから本流にはダムはないというこじつけはできます。河口付近まで下ると道路はもうお前とは付き合いきれないと、川にそっぽ向いて峠を登り始めます。頂上の下に掘られたトンネルを抜けると、ついに土佐清水市です。小さな川に沿った道路を走り、海岸線を走りながら漁村の需要を拾います。磯釣りが有名なのか、民宿が数軒散在しています。駅から1時間ほど走り、ついに土佐清水の市街地に到着しました。京都から7時間、東京からもだいたい7時間。ここが東京から最も遠い市、土佐清水市の中心です。ここまでの移動を見ていただければわかるように、この町は東京から遠いだけでなく、近くの都市からも隔絶されています。まず最寄りの都市である高知市まで3時間かかります。映画館に行く、それだけで片道5500円の波の旅行です。しかし、その3時間かかる高知だって、人口は30万、あるものなどたかが知れています。もっと大きな商業施設が欲しい。そう思って、政令市の岡山まで出るなら5時間半です。ちなみに、車を使っても状況はそんなに良くなりません。高速道路網まで70分かかる上、その高速道路は、高知市に至るまで70キロ以上。追い越し不能、片側1車線制限、時速15キロの区間が続くからです。ホテルに荷物を置き、少し市街を散策してみます。まずはメインストリートの国道3210005。まだ帰宅ラッシュには少し早い時間ながら、信号を無視して横断したら多分跳ねられるだろう往来です。市の人口は1万1000、5桁も人がいれば町として結構様になります。こちらは警察署と郵便局。去年の犯罪件数を見るに、だいたい10日に1回ぐらい出動するようです。柿泥棒で騒いでそうな野瀬川村ほどではありませんが、まあ平和です。もっとも、各地を働くだけの気力がある人がもういないだけなのかもしれません。この市の高齢化率は、すでに 50% を超えています。800ある全国の市でも、ここより高い数字を出しているのは、夕張など、北海道の旧炭鉱都市程度なものです。こういった地方都市に、景気のいい話というのはないものなのでしょうか。メインストリートを離れ、町の裏通りみたいなところに向かいます。ここは漁港と加工場を結ぶ産業道路のようで、この時間帯の車通りはほとんどありません。近くに歓楽街があるようなので、覗いてみましょう。どうせ歓楽街なんだろうと侮っていましたが、その考えはすぐに改めることになりました。損害、個人商店や居酒屋、スナックが詰まっています。ああいった個人経営の店は、資本主義の悪魔が上陸して、大体閉店、よくてフランチャイズ化してしまうものです。しかしこうも都市から離れた僻地だと、そもそも進出しようとも思わないらしく、この街ではチェーン店をめったに見かけません。特に飲食系は全くと言っていいほどありません。田舎のロードサイドでは主役級の役回りを演じる王将も、吉野家も、ココスも青山も、ここにはいません。故に強大な集力によって人を巻き上げられてしまうこともなく、今日に至るまで古き良き昭和の商店街の面影を残しているのです。日も暮れてきて、デブレ補正も具合が悪くなってきたので、今日はもうホテルに戻ります。翌朝、8時45分のバスで清水市街を出発します。
最初の目的地は四国最南端の足摺岬。昔から最も東京から遠い場所と言われ続けている岬です。町からの所要時間は約30分、つまり東京駅からだと公共交通機関限定で7時間半かかります。空港からレンタカーを使っても6時間はかかるということです。昨晩は米の歓楽街の居酒屋みたいなところで夕食をとりました。こういったローカルの店って店員と常連客がカウンター越しに高格泡を飛ばしていて、よそ者はどうものれんをくぐりがたい印象があります。しかしまあ足摺岬を抱えるこの町なら、遠くから来た観光客がふらりおびき寄せられることも少なくないでしょう。なるべく静かな店を選んでいざ入店。日頃めったに酒など飲まないのですが、この日は久々の旅行で舞い上がっていましたので、柄にもなくアルコールを注文しました。何気に今年初めての酒でした。酔いも回ってきて、話しかけてきた店員もお話のプロ、会話も弾みます。お客さん、今日はどこからお越しで？あ、京都ですね。まあそんな遠いところから、私も昔一回行ったことありますよ。紅葉の金閣、あれ綺麗ですよね。あ、地元民あんまり行かないんですよね。え、近くに住んではるのにもったいない。まだ感性の若いうちに一回は見ておくべきですよ。そうですかね。あはは。バスは海岸乱丘の上に敷かれた道路の上を、時に快調に、時に崖下へ落ちないように慎重に走ります。足摺半島の人口は約5000、市の人口のおよそ半分が暮らしています。しかしこの半島は黒潮に浮かぶ巨大な山のようで、人の住める平地は猫の額ほどもありません。故に地名は極めて希薄で、停留所の名前に困ります。胆振分岐、獅子囲いなど数字ばかり並ぶ北海道とはまた違った形で、業務的だったり地名っ気がなかったりするバス停が紛れ込みます。ひどいものは足摺岬の2つ手前、大カーブ、随分やっつけ仕事な名前を付けられてますが、この交差点がその大カーブ停留所です。大カーブという普通名詞がバス停名なだけでも大概なのに、実際にはステアリングを3ミリ動かせば曲がりきれてしまうようなゆるいコーナーというのが、このバス停の奇妙さに拍車をかけています。実はこの路線にはもう一つカーブのバス停があって、その名は魔法乱カーブ停留所。キャラの濃いバス停ばかりでもうお腹いっぱいなんですけど、このバス停は長さ450メートルのストレートのど真ん中にあります。車のレースには明るくないのですが、ここでラリー大会を開いたらこんな実況が飛び出すのでしょう。86号車コーナーを抜け、本ステージ最長のストレート魔法乱カーブに入った。実況者も視聴者も何を言っているのかわからなくなるでしょう。聡明な視聴者ならもうお分かりとは思いますが、あれらは旧道の名残です。道路改築の結果、由来だったカーブが消えてバス停の名前だけが残ったのです。というわけで到着したここが東京から最も遠い場所、足摺岬です。道路の向こう側に見える寺院は四国88箇所の38番目金剛福寺。前の霊場からの道のりが最も長い寺院というだけでも修行なのに、苦心してたどり着いたこの寺の名物は12万平方メートル、バチカンの4分の1の大きさを誇る道場です。道路サイドにはレストランや土産物屋が数軒、その割に4階建てだったり店構えがやたら大きく感じられたりするのは、この建物が当初ホテルだった名残です。みんなが小金を持ち出した70年代、旅行がブームになった自分には、猫でもネズミでも35歳職歴なしの引きニートでも、おっと、彼らは労働者として働くべきではありませんね。会社員なんぞ彼らの器じゃありません。新しい仕事を作る才能にあふれているんですから。まあともかく商売繁盛だったようで、その頃の映像も残されています。しかし旅行ブームの終焉とともに客足が遠のいたのか、全部潰れました。あるいは500メートル西の集落に立派なホテルが複数構えていることから、何かの条例で移動したのかもしれません。売店の横の小道から岬へ降ります。木製の隧道を通って数十メートル進むと、早速スポットが現れます。この岩は緩きいし、見た通り100人引きでも動かない巨岩です。しかし一方で村の幼い子供が軽くつついただけで揺れたという逸話が残されていて、以来罪の軽重を図る石として使われました。田舎と書くだけで1万ページ使った検視にはそう書かれてたんですが、観光案内板には弘法大師が発見し更新を試すと書かれています。岩の上を見ると祭の瓦ごっこをした痕跡がありました。少しの揺る気で崩れてしまいそうで、この時の私は何を思ったか、崩したら大事だと思って慎重に立ち去りました。しかし冷静に考えずとも、弘法の時代から1200年もあんな小石が均衡を保ったままなわけがありません。観光客の遊び心です。しばし小道を進みます。少し首を上に向けると、霧が我こそはと空の天灯を目指し、上を見、必死に手を伸ばす様が見えます。しかし美しいものは、足元にだってあります。素晴らしいものを求めて遠い場所、広い世界に目を向けて、そばにあるものを見落としてしまうのは、木も人も同じです。5分ほど歩いて、灯台に着きました。高さ60メートルの断崖の上に立つ四国最南端の灯台は、
なんとも特徴の捉えがたい、ステレオタイプな形をしています。ロケット型と呼ばれるものです。四国で灯台といえば、本邦最大高度を誇る室戸岬灯台が有名です。明るさは160万カンデラで、室戸の町の明るさの7割は、この灯台とされています。到達距離46キロも日本最大で、日本近海を走る船に信号と安全を届けます。しかし地形的に対になりそうなバイズリ岬灯台も負けていません。こちらの高度46万カンデラ、室戸に比べるとかなり寂しい数字ですが、重要度は変わらないでしょう。灯台前の広場は木々に囲まれているので、景色がよく見えません。展望台へ向かいます。お遍路さん一の辺境である金剛福寺の岬だけあって、能天気にカメラを回しながら歩ける道ではありません。舐めた態度でやってくる煩悩まみれの観光客を拒むように枝がせり出し行く手を阻みます。こっちも金のためチヤホヤされるため覚悟を決めて挑みます。苦心してたどり着いた展望台には数名のグループがいました。驚いたことに中国人観光客です。訪日客が行くところなんてたかだか数カ所の超有名観光地程度なものです。しかしこと中国人に限っては時たま国内でもあまりメジャーではない観光地に現れます。この足摺岬なんて日本の名称を一通りめくったマスター隊が最後に訪れるラストフロンティア、四国の最深部です。きっと彼らは日本人よりも多くの街に訪れている知日派です。何より去り際シェーシェチェーツとか聞こえてきましたから、展望台からの眺めは大阪東京から6時間7時間かけてやってくる大家としてふさわしいものになっています。その昔暴行大使がこの岬を訪れた時、彼はこの無限遠の大海原を望む地に理想郷を見出しました。これがさっきの金剛福寺建立のきっかけです。1200年を経てもこの光景を史上と感じる我々の感性は変わらないようです。荒々しい岩肌に波動がぶつかって砕け散る景色を見て音を聞くたび、退屈な繰り返しの日常でよどんだ心が現れ、なまっていた物事の機微を感じるアンテナが研ぎ澄まされていくのがわかります。沖を見ると大型貨物船の往来が見えます。土佐清水は言うなれば日本の終点で、人の往来は豊かとは言えません。翻って沖合は大和と日本を結ぶ現代のシルクロード、船の密度は中東と日本を結ぶオイルタンカーだけでも200キロおきに航路に並んでいると聞きます。当然それ以外の自動車運搬船やコンテナ船もこの航路を通るので、その服装具合は押して測るべきです。展望台の下の看板によるともっと景色のいい場所があるみたいです。そっちも覗いてみましょう。気を取り直してもう一つの名所に行きましょう。次の場所は海岸まで60メートル。この狭く急な階段を下らなければいけません。さっき蛇が逃げ出すのを見かけてしまったので少し緊張します。正直夏場には来たくありません。皆さんも来るなら冬1月か2月を進めます。この辺りは椿の群生地になっていて、その見頃なのです。この辺りは暖流の黒潮が間近に通っているので、真冬でも日中は10度を超えます。最後に氷点下になったのなんて2011年です。冬の寒さを忘れたいのならこの土佐清水はちょうどいい観光地です。ちなみに椿の花言葉は控えめな優しさ、褒めるところが特に思い浮かばない時に使える便利な言葉です。そうして自分のいいところは優しいところなんだと勘違いしたまま大人になってしまったのが、 SNS でお気持ちを表明し実体なき優しい自分像を作り、それにすがりつくあのアカウントです。足を滑らせかけましたが無事白山洞門へと下ってきました。少し歩みを進めてみて、私はその空間的スケールに、そしてそこから連想される時間的スケールに息を呑むことになりました。この風景を見たとき私は心理学の講義で見た論理エクのバカでかい赤ん坊の彫刻を思い出しました。単品で見たらただのちょっとグロテスクな赤ん坊が、人と並べてみると実は巨大で、ネタバレ前後で受け取り方が変わるよねというあの像です。下調べの時私は27インチのモニターを通じて白山洞門の写真にも目を通していましたが、実物を見ると感想も変わるというものです。この経験は言語化も映像化もできない暗黙知です。2日かけて見に来いとしか言えません。海岸には誰もいません。しばしこの景色を独り占めしながら一人遊びに興じたいところです。しかし今日は車でなくバスで来ています。あと10分ぐらいです。そろそろ上がらなきゃ。次の目的地はここから30分ほどの中野浜です。足摺岬までの道はここ10年ほどで随分改良されたようで、ストリートビューにも道路工事の写真が残されています。しかし集落の中にある便利なバス停を遠く離れた振動に移すわけにもいかないので、バスは村の中の狭く曲がった急道を進みます。私だったら何か家の壁を引っかき回してるか分かりません。到着した中野浜集落は人口500の至ってありきたりな田舎の漁村です。しかしこの村はかのジョン万次郎を輩出した村です。至る所に彼を大河ドラマの主人公にしようという看板が挙げられています。ここに立ち寄ったのはそんな万次郎の成果を見るためです。で、その少年時代を過ごしたというお家なんですが、想像以上の凄さにさっき飲んだ液がため息として出てきます。実物を見ると印象が変わるパート2です。冷静に考えれば万次郎は名家の出身なんかじゃなく一介の漁民の息子です。
その家を忠実に再現したとなれば、それが大層な建物になるわけがありません。古い集落にありがちな、車も通れない、狭い道の奥にあるというのも、その地味さに拍車をかけています。しかし、このあまりにささやかな家のおかげで、運命の巡り合わせで歴史に名を残すことになった男がいるということを知れるのです。これ以外は特に見るものがないので、市街地に戻ります。次のバスは1時間後、町まではマップを見た感じ、ざっと2キロくらいっぽいので歩いて帰りましょう。20分ほど歩くと、町が見えてきます。良好を中心に発展した市街エリアの人口は3500。しかし近世以前は何もない寒村で、近代になって以降、捕鯨によって発展しました。もうクジラ漁はやめてしまいましたが、今も続けていたら、可愛い動物愛護団体に絡まれていたかもしれません。雲行きが怪しくなってきました。気のせいかな？町がだんだん離れていきます。恐る恐る、マップを開いてみると、道が湾を回り込むように敷かれていました。時間を聞くと徒歩40分、中野浜からやってきたバスに追い抜かれた時、あまりの自分の愚かさに、その場で泣き崩れそうになりました。唯一の拾い物は青缶です。通常、より距離の遠い都市が上に書かれるのに、この看板は一部順番が入れ替わっています。こんなんが何の慰めになるって言うんや。80分歩いてプラザパルに戻ってきました。駅のない土佐清水市の交通の中心は、このショッピングモールということになっています。中のバス待合室のベンチに腰掛け、次の目的地のジョン万次郎資料館までどう行くか考えます。最悪なことに、バスは40分後、勝手のわからないこの街で昼飯を食べに行くには少々心もとない時間で、かといってじっと腰掛けて待つには長い時間です。加えて、その資料館までは徒歩40分です。つまり、今から歩けばバスより早く着けるのです。遠い目をしながら、私は立ち上がって歩くことにしました。また港湾を大回りする道です。今度の港は足摺港。2001年まで大阪との間にフェリーが就航していました。晩11時に大阪を出港し、途中高知県東部の甘露浦に寄港し、翌朝10時前に着くという夜行便でした。1982年に運用が開始されたものの、1999年、船が事故を起こし、それが糸を引いて、2001年に航路が廃止。19世紀末に高知市とを結ぶ汽船が就航して以来、少しの断絶を挟みながらも続いた土佐清水の定期航路は、今度こそ幕切れとなったのでした。糸を引くのは納豆とマフィンぐらいにしてほしいものです。幸い今度はバスに抜かれることなく資料館に着きました。併設の食堂で昼食を食べ、資料館を見学。次のバスで西部の辰串へ向かいます。土佐清水の観光地といえば、やはり四国最南端の足摺が有名。なんなら土佐清水という地名より足摺の方が知名度が高いまであります。しかしわざわざ足摺まで足を運んだなら、この辰串を見残していくのはもったいないというものです。まず見るのはあちら海底館。いわゆる海中展望台というやつで、干潮満潮の加減もありますが、だいたい水深3メートルぐらいの小部屋から、早礁サンゴと熱帯魚たちを眺められます。水族館の展示された連中とは違い、こちらは天然物。何が見られるかは、運次第です。こんな建築物をわざわざ作るくらいですから、何も見れないということは、さすがにないでしょう。適当にフラッと訪れた今日も、おびただしい数の魚が泳いでいました。こうして自然に泳ぐ魚を見てみた感想ですが、口をあわあわ動かしたり、時々体を震わせて、勢いよく前に進んだり、水族館とあまり変わらないように見えます。ただでかい水槽に魚を放り込んだだけに見えても、実はよく考えて作られているみたいです。こちらはハリセンボン君です。魚のくせに金槌という噂は本当のようで、必死に前に進んでは、流れにさらわれて押し戻されます。四国は、北緯32、3度の温帯の島ですが、さっきも言ったように、黒潮が目の前を通っているので、真冬でも水温は17度程度あり、見られる魚は基本的に熱帯魚です。カラフルな色合いは、サンゴの色に合わせただとか、太陽光の影響だとか言われています。稚内の日本最北の水族館には、そう書かれていました。SS レアは、ウミガメとイセエビ。しかしそう滅多に現れるものではないようなので、発見難易度 S プラスの水タコを探してみることにしました。目を凝らして、海底を睨んでみましたが、海の忍者の異名は伊達ではなく、まるでわかりません。10分ぐらい格闘していた気がしますが、日が暮れてしまうので、やめにします。最後に、この景色を焼き付けておこうと、窓を覗くと、すべてを諦めたような顔で流されるハリセンボン君がいました。日はすっかり傾きました。次が最後の場所です。辰串海岸、柔らかい斜岸が波風に現れた結果生まれた、足摺岬とはまた趣の異なる奇岩の続く海岸です。Google マップの導きのままに歩いていると、こんな道に出ました。何度もスマホを空に掲げて、GPS を正気に戻そうとしても、確かにこの道を歩けと言っています。Google は私を肉体もろともバンしたくて仕方ないようです。さすがにあんな落ちたら死ぬを地で行く遊歩道を歩く度胸はないので、逆の方から行けるところまで行くことにします。この建物がサンゴ博物館の残骸、通称竜宮城です。2007年ぐらいまでやっていたという情報があります。さっきの道の反対側に来ました。
こちらもあまり綺麗な道とは言えませんが、足を滑らせて怪我をするということはないでしょう。タツクシ海岸でまず目を引くのは、右の壁に見えている、集合体恐怖症には少々辛い蜂の巣のような穴です。タフォニと呼ばれる海岸沿いの砂岩によく見られるもので、岩石内の塩分が結晶化するときに、岩肌を破壊することで生じます。一見すると道なんてない、好き勝手動き回れる戦場時期に見える、この遊歩道。しかし実は、注意深く周囲を見ておかないと、次のステップへ進むことのできない一本道になっているというトラップがあります。人生と同じです。この海岸はかつて、砂岩とデイガンが湖層になっている地層でした。ところがデイガンは非常に風化しやすく、現在、デイガンの層のあった部分は、大きな溝になっています。下手にまたいで、隣の砂岩に渡ろうとするのは、非常に危険です。そのため、行政は溝にコンクリートの橋を渡し、次の砂岩へ渡れるようにしました。ところがその橋というのが、非常に景観に配慮したものになっていて、ぼんやり歩いていると、すぐ見落としてしまうのです。なんとか岩を乗り継いで、タツクシ海岸一番の名所、大岳小岳にやってきました。風化で砂岩が丸くなり、加えて美しく刻まれた節理が、まるで竹のように見えることから、このような名前が付けられました。本当はこの奥にも見せたい奇岩の数々があるのですが、残念ながら道が最悪で、しかも日没です。ルーブルに行って、グランドギャラリーとモナリザだけ見て引き返す日本人みたいな格好になりますが、お別れの時間です。ご視聴ありがとうございました。当チャンネルでは旅行動画を週1本程度のペースでアップロードしていくつもりです。チャンネル登録とメンバーシップ、ニコニコチャンネルに入会していただくと、私と財布が嬉しいので、ぜひよろしくお願いします。